皆さんお疲れ様です。お疲れ様です。まずは尾長選手、 J リーグ通算200試合出場達成おめでとうございます。おめでとうございます。優しい。また選手たちからお祝いのメッセージが届いています。選手、そんなお祝いなかったですか？ちょっと今回はこれでいこうっていう。流せばいい。あ、はい、それをちょっと見てってください。なんか選手のすごいところをまずちょっと聞ければと思うんですけど。陰ながら努力をしている選手で、それを表に出さないところがすごいなと思います。普段のトレーニングもそうですし、筋トレだったり、まあ、その必要なこと、何やってんの？なんか撮ってますよ。そんなことない。そういうところを知ってるところを見たらすごいな。尾長選手の意外な一面というか、あのエピソード、伊地君の、はい、一緒に何か意外な一面、はい、いや意外と、はい、シャイなんですけど。あ、いやまあ。そうなんですかね。いや、でもあんな感じですけど。尾長選手に一言、はい、メッセージいただければ。まあ、200試合ということで本当に頼れる存在ですし、まあ、これからのチームを引っ張って一緒に頑張っていきましょう。飛ばそう。飛ばそう。言うだけ？あ、いやいやいや、そう、はい、言うだけ。まだあるの？横にあるの？まだあるの？あ、はい、大悟選手です。教えていただけますでしょうか？すごいところっていうか、一緒にプレーしててすごくやりやすいなというか、前の選手をうまく、まあ、操るって言い方したらあれですけど、うまくコントロールしてくれるので、僕としては組んだ時はすごいやりやすかったなっていうイメージがあります。長選手に一言メッセージをお願いします。まずはおめでとうございます。あの、そういう選手と一緒にプレーできるのは光栄ですし、僕もね、そういう風になれたらなと思うので、チームね、勝てるように一緒に頑張れたらと思います。それさ、 LINE で送ってくると後で見るんやけど。こんなだってこんなだって見てられへんって。送っといて後で。日本長選手への第一印象と、あ、ちょっと違ったなっていうところあれば教えてください。いいしね。はい。第一印象は、結構静かな人かなと思ってたんですけど、まあ、喋ってみると、うるさいやつでした。あんたもうるさいけどな。ボケたりしてますね。ちょこちょこ。まあ、俺がボケて突っ込んでくれたりする時もあるし、いろいろちょこちょこそういうのやってます。やってます。だから覚えてないです。ちょこちょこやりすぎて、はい、なんていうんだろう、メンタルが強いなというか、常に平常心でいるところっていうのがすごい肘の強みだなっていう、はい、感じましたね。試合だったり、はい、見てる中で。長選手にメッセージをお願いします。200試合でしたっけ？200試合、はい。まあ、本当におめでとうございます。まあ、これからもっともっと試合に出て町田のために戦って、町田勝利に貢献してください。お願いします。大丈夫です。もうこれ LINE で送っといてください。これ見てらんないです。こんなの3人でなんですか？みんなちょっとみたいな。そう、まだみんなに申し訳ないから。いや、いいよ。俺はいいやす。ほとんど見してくれんかったんですけど。言う飛ばそうとか言ってずっと言ってたから。ありがとうございます。って感じです。奥山選手と高井選手からも尾長選手への、メッセージをいただければと思うんですけど、はい、奥山選手にとっての尾長選手と高井選手にとっての尾長選手、どういう人なのかっていうのをちょっと頼むわ。お願いします。俺らにとってのヒーコン。そうです、はい、チームメートです。いやいやいや、なんか一個人として特に的な感情ね、はい、そうですそうです。ないっしょ。どういう人ですよっていうのを。いや、ストイックっすよ。まあ、筋トレ部とかランニング部とかいろいろなんか作るっていうか、そういう活動を中心になってやってくれるんで、それにみんな、ね、そう、あ
あの部長なんで筋トレもすごいし、毎日練習終わってからもずっと練習前も走ってるし、練習終わってからも走ってるし、そういう準備とか試合のためのコンディショニングとか本当に一番気遣ってるぐらいな感じなんで、そういうところはやっぱ一応後輩ですけど、ほぼもうためみたいなもんですけど、すごいなと思ってます。まあ、なんでそのな何々部とか作るかってね、この人寂しがり屋なんですよ多分一人でやるのが寂しいから誰かやって、そうなんよね、やってるだけで可愛いねっていう人です。そうです、その通りです。一人だとあの甘えちゃうから人使って甘えないようにしてます。偉いね。以上です。自分もちゃんと分かってる。ではあの尾長選手から見た奥山選手と高井選手も300節目とかせっかくなので、はい、コメントいただければと思います。関係ないやもん。まさくんは喋ってほしいとね、見たままの人で何もサポーターのみんな皆さんからのサプライズはない男です。つまんないね、はい、よく言えば、よく言えば、悪く言えば、悪く言えば、悪く言えば、そうよく言えば信頼できるって感じです。言えばね。レオはどう見えてるか分からんけど、悪く見えてるやん。印象罰。いいやつです。いいやつ。どう見えてるか分からんけど、すごいいいやつです。いや薄っ。可愛い。何やそれ。可愛い。うん。やんちゃなところが可愛いよな。そう、やんちゃなところも時々あるけど可愛い。めちゃくちゃまさかのフォロー。ガチガチガチ。あんまりね喋らんけど俺みんなのこと思ってるよ。二人のこと。ありがとう。一人達成するにはヒーグが、あ、俺が一試合休まなあかんかった。ああそう。俺が一試合出る方にしてくれ。俺がどっかで一試合出る方にしてくれ。いやじゃあヒーグだって全試合出てるから。去年な。確かに。いや一緒にあれができたらよかったんですけど、あの家族でも仲良くさせてもらってるから。あ、そうなんです。一緒にセレモニーできたらよかったんですけど。あ、俺が？あ、お二人で。どうする？言っとくもん。もう俺もう足つりかけてもうしんどかったから。もうひーちゃん狙っていいんちゃうって言って。はい。隠してたけどね。今まで足つりそうやってたってのは隠してる。そう言わないようにしとった。これ、うん、もうつなんかす。ヒー君がそのフリーキック蹴れんの知ってたから、ああいうボールをあのわざわざ俺が蹴って体力使わんでもと思ったし、まあ、ヒー君の方が精度高いと思ったので任せました。感謝です。去年よりはするけどって感じ。そんなにめちゃくちゃするわけじゃないです。分かってはないよ。蹴ってないからね。ノリス、はい、バイブス、フィーリングが合ってるということで、はい、みんなですか。あ、まあ尾長選手メインで、はい。あ、まあ、愛の手をいた入れていただければ、はい。試合を全体通していかがでしょうか。勝ってよかったです。それ以上何もないです。まあまあ、ね。もうみんなの切り取り方です。それはただスローに投げただけですよ。投げれるのが武器だから、ね。以上です。すごいですよね、投げれるの。いやすごいよ、マジで。でもなんか。一人歩きするから恥ずかしい。なんかスローインが起点とか言われてさ、投げただけやるんこっち。いや投げただけって、投げるのが本当すごいんだ。個性やからそれ。そんな感じっすね。もともとプロになりたかった、ずっと。いや別にそんな感じじゃなくて、普通にプレーしてってその延長線上でプロになりたかった。フォローしすぎて、まさかにやけ出するっす。大学選抜で宮崎でした試合した時、大学選抜じゃないっす、関東選抜。その時にその長崎のスカウトの人がいて、そっから練習参加してる。大学生の時はフォワード登録ですごいストライカーだったっていう。全然あのもともとフォワードだったから、こうなんだろう、こういうボールが欲しいっていうのが分かるとかっていう、そういう感覚とかっていうのはありますか。まあまあまあそれもあるけど、なんやお前。お前も入れよ。いや俺もいい。入れ。出すぎてる。いい、大丈夫。仲良しだお前、俺と。入って。二人なんて今いるだけなんだから。覚えてますよ。覚えてます。印象残ってない。そこの、はい、振り返って
どうですか？2回って、はい、多分1点先取ってで取られて、なんかでもなんか自分らでは負けるわけがないというか、なんかそんないい雰囲気だったんで、で2点目入って、これでなんかしかも2点目決めた人がチームの功労者みたいなやつで、これいい感じで締めれるなっていう感じの時に僕決めちゃったんでちょっと肩身は狭かったでも決めた瞬間とかはすごいやっぱり、それはそうですね、考えてないんで、はい、後々思ったらやっちゃったんで。ここからちょっと町田に来てからの長いなちょっと2人ごめんなあ、すいません聞いてるだけやけどね、楽しくもないインタビュータイミングよく声かけてくれたのが町田やったって感じです。環境変えようと、そう環境変えようと思って、その時に声かけてくれたのが町田やったんで来たって感じです。ポポさん、お一緒、あんなに表現する人はいるのかっていう感じです。めちゃくちゃいい人やし、でピッチ入るとやっぱり変わるという、なんかすごい人やなって感じでした。ポポビッチ監督からこう受けた指導の中で一番なんか心に残っていることといえば何でしょう。前の選択肢を増やすんですか、前のプレーをずっと言われてたんで、そんな感じです。チームとしてすごく選手固まってるし、一丸となってできてるんじゃないかなと思います。いいと思います。監督との関係性も選手の関係性も距離感もいいと思いますし、すごく頼りになります。愛のあるチームなんで、みんなすごくいいチームだから、このチームで優勝したいなと思います。